皆さんこんにちは、森有です。はい、今日はですね、こっち側に見えていると思うんですけれども、私のね、今ね、これ携帯画面なのね。なんで 100% なの？え、これさ、待って、固まってない？え、挑発したい。これなんか絶対、これ絶対違う、偽り。今すごい、今ここにくっついてたけど、え、絶対偽り。今画面にここにめっちゃね、なんかすごく謎な数字が浮かんでると思うんですけど、とりあえずダイエットはもう飛ばしてください。 YouTube もちょっと頑張ってるんだなって思ってください。で、なんか SNS200人件も私もびっくりなんで、ちょっとほっといてください。それでですね、上ですよ、上。皆さん大事なの上なんです。で、リア充過去仮、ゲス充、妄想クラス、ゾンビ撃てみたいな、なんかすごいのが浮かんでると思うんですけど、ここの序列かな、多分ここのポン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 って今4つぐらい出てるんですけど、今私妄想がすごく大好きなんですよ、もともと。最近妄想してなくて、で、アプリで、そのアップルのアプリで、妄想って調べたの。もう妄想って調べて、で、出てきたのが、このゾンビ撃てはすごく個人的な多分趣味で、なんか面白いだろうなと思って撮ったやつで、この妄想で調べたのがこの3つ、なんか面白そうだったから。で、これからゲーム実況とかをしていきたくて、もともとしていきたかったんですけど、とりあえず今年いっぱいなんかゲーム実況をこういう風にしてみたいなと思って、で、うまくいけば、自分で慣れてくれば来年もしたいなと思うんですけど、とりあえずね、飽きるまでやりたいなと思います。なので今月飽きるかもしれないし、明日飽きるかもしれないんで分かんないんですけど、とりあえず何からやっていこうかなって思います、でもなんか一個すごく、でもね、気になるのはこのリア充カッコ仮っていうのは結構リアルな気がするの、本当に。でもこの妄想クラスってちょっと気になるので、今日は妄想クラスをやってみたいと思います。で、これは多分広げていくやつじゃなくて、あれだと思うんだ、なんていうの、一発だと思うんすよ。なんでちょっと見てみますね。妄想クラスへのご入学おめでとうございます。早速ですが、このクラスだったらどこに座りたいですか？すげえ唐突なんだけど、じゃあ左上から見てみますね。松井愛理ちゃん、すごい可愛かったんですけど、めっちゃいい子だったから隣の席ありって思う。いや、ちょっとまだね。じゃあ次読みますね。須田まさきくん、あー、次、ガンちゃん。あ、ガンちゃん。はいはいはい。次、綾瀬はるか。おー、強い、ここの列。三浦春馬。はいはいはい。ここのね、ここ1番、ここらしいです。で、2番、2列目ってことですね。2列目っていうか、2と3番があるな。長澤まさみちゃんの隣が小栗旬子。おー。の間に私が座れと。間というか、まあ、ガッキーと小栗旬の間に私が座るみたいな。無理がある、いろいろ。で、ガッキーの隣に佐藤健がいて、佐藤健の隣、あーね、出た、その三浦春馬と佐藤健の、この三浦春馬くんの後ろ姿を見れて、佐藤健の横顔が見れると。うぅ、結構贅沢な席ですね、3番。いや、相当キモいな、今私。でですよ、後ろ行きます。後ろ、佐野日向子ちゃん。ライバルがいるのか、女子がいるんですね、ここにね。結構いい、このあれですね。はいはいはい。いやー、でも3、そうか、ここ結構迷うね。そうだね。はい、じゃあ次行きましょう。次飛んだじゃない、次隣は本田翼ちゃん。爽やかですね、本田翼ちゃん。本田翼ちゃんの隣か、え、待って、4番か、有村架純ちゃんか。きついな。え、待って、ここきつくない？ガッキー、有村架純、本田翼、私みたいな。え、絶対無理なやつだ、私。すげえ浮く。あ、でもそれをポジティブに捉える可能性も秘めている。あ、で、次が染谷くんで、次福士蒼汰の番。くわっ、分かった、これは。私福士蒼汰が大好きなんですよ。え、で、5番でしょ。で、5番の隣、あ、石原さとみちゃん。そうか、福士蒼汰の、そうか、石原さとみが隣で、そうか、石原さとみ隣、みんな視線持ってかれるな、これはな。でも5番いいな、いいな、蒼汰くんのいいな、後ろいいな。え、蒼汰くんからプリントもらえるの、やばいやばいやばい、いや、気持ち悪い、私すげえキモい今、やばい。とりあえずちょっと進まない、次6番、
での次が三浦翔平あーね三浦翔平くんと石原さとみちゃんの間に私みたいな感じですね。はい、で次松坂桃李あーねーここの席上席じゃない。松坂桃李が右にいて左に三浦翔平くんがいて目の前に本田翼ちゃんがいて後ろに山崎賢人くんいるんだけどやばいやばい。そんなこと言ったら待って、8番が松坂桃李が前にいて左山崎賢人、あでも隣が桐谷美玲ちゃんなんですね、このカップリング。はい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 、うまいことできてんねこれね。綾野剛さんと西内まりあちゃんと次桜井翔子ですね。あーここいいな、ちょっと5番いいっすね。だって私がプリント渡すんでしょ翔くんに。ふぅ、で次広瀬すずさんで9番で岡田准一10番の次堀北真希橋本かな。あーほー難しいこれは。いやでも私はもう多分みんなも思った通り気持ちは決まっておる、ずっと決まっておる。私は5番っす。5番の席に座りました。初めての座席選び、ブーブーしないで。5番の席に座りました。初めての座席選びおめでとうございます。特別に300ポイントをプレゼント。あ、ポイント制なんですね。はい了解です。みんなが作ったクラスで座席選びやシェアをすると妄想ポイントがたまって自分の好みのクラスを作ることができます。あ、そういうことなんだ。早速ポイントを使ってあなただけの理想の妄想クラスを作って、やばいやばいやばい、作ります。クラスメイトにしたい人のカテゴリーを選択してください。え、マジ？もううるさい、やばいやばい。え、男子と女子に分かれられるんだね、こうやって。こんな感じですね。で、妄想ポイントが今300ポイントになってます。では選択していきたいと思います。どうしよう、わわわわ、すごくない？この子分かる、このベイ。ごめんね、ブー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 、鼻なんだ鼻。俳優、ベテラン俳優、個性派俳優、アーティスト、スマップ、嵐、TOKIO、関ジャニエイト、ジャニーズその他、エグザイル、三代目 JSOUL BROTHERS のでしたが、ジェネレーション、世界の終わり、ゴールデンボンバー、ワンオク、ラッドウィンプス、バックナンバー、ビッグバン、トリプル A、タレント、お笑い、お姉系、お姉系？お姉系って誰？スポーツ、サッカー、野球、平成ジャンプ。え、待って、ジャニーズその他の中に平成ジャンプとかって入るのじゃないのこれ。え、なんかすごくよくわからない。キスマイフット、ニュース、ジャニーズウエスト、セクシーゾーン、エイビスデート、カトゥーン、V6 って感じですね。え、これはもう私、AAA 大好きなので、ちょっと AAA から一人選抜します。はい、AAA。と、やっぱ俳優さんですね、俳優さん。なんだこれ、ジャニーズその他誰なんだろう。ちょっとジャニーズその他見てみよう。なんかすごい気になる、このジャニーズその他。クラスにお笑い、わかんないな、わかんない、これすげえ。あ、セクシーゾーンちょっと欲しいですね。ケント君いたらちょっと高まるかもしれない。なんかプリントとか落とした時、もう全部プリントもうダメだ昭和みたいな、あのプリントとか落とした時でなんか落としたよ姫とかって言ってくれそう、ケイト君は。ちょっとじゃあここからベテラン俳優って誰なんだろう、ちょっと気になるんで、ではそれでしていきます。女子、え、また女子選べるよね。あ、女子も男子もの中なんだ。あ、そういうことか。え、これ男だけになっちゃうの、ちょっと待って。じゃあジャニーズその他気になるな。でもじゃあベテラン俳優さんじゃなくて AKB にしよう。 AKB おお、え、待って待って、モームスです。これはモームスでしょ、でしょでしょ私モームス大好きなんで、モームスしかいないもんね、ハロプロ。私ハロプロ大好きなのでモーニング娘。にします。はい、ではこの配列でやっていきたいと思います。決定、はい、よろしいです。あ、できたできた、イエーイ、好きな番号タッチできますね。はい、あ、でここで妄想ポイントが150ポイント減りました。はい、では構成を考えたらしいので見てみたいと思います。生田斗真、はいはいはい、誰、野中美希って新メンバーか。
はあね、はいはい、久保田くん、あー久保田くん、岸くんいるの、わー岸くん、岸くんか。でも隣ないんだね。堂本光一さん、はい、赤西仁、はいはいはい、あ出た出た、極戦だ極戦。誰この小橋くん、いや3番で、あー宇野ちゃんで2番、塚本隆史の隣1番、あーね、あすごい新メンバーで固めてくるんだねこれ、ね、で4番、桐谷くんはなんか盛り上げてくれそうだな。で5番で高岡さんの甲羅さんだ、すげえ豪華だここ。松坂通りずっとここじゃね、松坂くんずっとここの廊下の席譲らない。で7番で三浦春馬、山下智久、いやなんかすごい信太感強いな。で末、わーここにしゅうちゃん来ます、あねーここにしゅうちゃん来ちゃうか、いやだから私がしんちゃん好きなのにしんちゃんがいないっていう、あーおマジか。でも6でしょ、あーねールーキーズ来ちゃうんだ、後ろルーキーズですね、チャラさんですね。でマリウスくんでしょ、ほんで8番の席と染谷くん、翔太くん、染谷くんで妻夫木さん、あらまあ、で9番で、じゃあちあちゃんここに来るのか、ちあちゃん、北村さんがいるやばい北村さんは、あすごいな、みんな新メンバーで固めてくるんだこれ。でおお田中さんですね。で瀬戸さんはあっちだよね、あっちの瀬戸さんだよね、はいっていう、いやこれ意外となんかすげえ長いなこのゲーム、なんかすごく濃いゲームっすね。なんかどこの席もなんかな、どうしたらいいかなっていう、でもなんかちょっとね、私窓際好きなんだよね、あの風が吹いてるとこすごい好きなんですけど、でもなんかな、でも私しゅうちゃんの隣にいられてこうなんかそうだな、高まって集中できない気がするから、一番後ろの席だったらここの絶対このさ右から2番目の席だったらさ抜けられそうじゃない、授業中シュッて抜けられそうな気がするから、そうだな、ちあちゃんなんか見せてくれそうだし、教科書じゃこの10番にします。え、何名前、このクラスに名前とかつけられるの、どうしよう、わかんない、ファンタスティックにしとく、ファンタスティックダセーダセーよ、はい、あ、なんかこういうのがあるみたい、新着、やばくない新着名前、ネーミングセンス、みんなやべえ、でランキングとかあるんだね、イケメンクラス、あ、ほんとイケメンなんだろうなこのクラス、わ、すごい妄想がすごい、みんな、あ、PR にはまってしまった、あね、ザ・ジャニーズって書いてある、すげえ、おお、なんか私のリスナーさんが喜びそうな席だな、え、因縁の対決すごいみたい、すごいすごいところにエリーがいるすごい面白い、なんか他のクラス見るのがすごい、神クラスめっちゃ気になるんだけど、あーねー、やばい、ちょっと待って、福士蒼汰いてやばいな、ちょ、私、もう蒼汰くんにしか私は食いついてないからね、まずね、え、待って、しんちゃんいるじゃん、しかもしんちゃんの隣選べるんだけど、しかもしんちゃんの隣選べて、うちもう隣が SP 岡田くん、やばい、高まる、それはやばい、守られたい、やばい、いいなこのクラス、このクラスいいなえ、もうまたこうやってもうハマる、やだもう、マジか、斉藤匠、ちょっと壁ドン、いやでも私はね、ちょっとね、福士蒼汰くんはね、ちょ、もう福士蒼汰くん好きすぎるね、個性的ちゃうの、うわー、このクラスすげえ国語強そうだな、国語クソ強そう、うわー、リリー・フランキーさんいるもんだって、
すごい、絶対このクラス国語いいよ。高田純次四字熟語が強そう。やばいやばい、演劇とかで、じゃ文系っすねこのクラスね、すごい。やばい、夢のコラボ、うーわー、やばいやばい、いいなーいいなー、このクラスいいなー、うわいいなー、すごい迷う迷うとか言って、他のクラスだけどね。セクシーって気になる、セクシー、おー、そういう感じっすか、はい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 、これはね、これはすごい豪華だね、知らない人は知らないであろうっていう、セクシーだね確かに。うわ吉澤明穂とかやべえ、しかもこのこことこことここ選べるんだ、はあ、いやこれはすごい選択だな。うわ王道の飛鳥きらら様がいる、飛鳥きらら様の前には座れない、もう確実に前は座れる、すごい、もうやめとこう、この話は。でマイクラスですね、マイクラスね、1個しかないのか、あ1個、あもう1個できるんだ、あまたね戻るみたいですね、はい、ということで私のクラスはこんな感じでまとまりました。なんかすごい豪華なメンツになりましたね、すごい、なんて言うんだろう、文化祭とかやった時にめっちゃ盛り上がりそうな、盛り上がるっていうか、なんていうの、本格的に演技がマジでうまい組みたいな感じの、ミュージカルみたいな文化祭できるクラスになった、すごい、なんかすごい深いアプリだった、思ったよりすごい楽しかったな、ごめんなさい、なんか最初私だけ高まってしまって、はい、ということで私のクラスはこんな感じでした。なんかこんな感じでシュールにゲーム実況をしていきたいなと思います。ということで皆さんチャンネル登録よろしくお願いします。今日もありがとうございました、モリエルでした、バイバーイ。 Twitter、Instagram、LINE の ID は横に書いてあります。 Feel free to follow me and チェックしてみてください。ということで次の動画もお楽しみに。チャンネル登録してね。